ヤオ、新平太だぜ。ヤオ、ミステリオだぜ。さあ、テリオ。はい。ホームラン打とう。ホームラン打ちますか。ホームラン動画出そう。ホームラン打つよりバントの方がむずいと思うんで、俺はいいポケをバントしていくんで、全部打ってください。盗塁してください。盗塁すんの？打つの？盗塁すんの？まあ、いっか。ホームラン打とう。ホームラン打ちます。痕跡残そう。残します。いっぱい動画撮ってもこれでもボツだから。マジっすか。うん、まあそれはでもチャンネルが悪いんじゃないですか。用意されたものが悪いんじゃないですか。それはお前が突然来るからだ。いやーすいません。でも今日昨日 YouTube ライブしてたら、うん、コメントでミステリオくん、シンペータさんがコラボしたがってましたよって。嘘。どっか多分生配信とかでミステリオくんともコラボしないんですかねところに、うん、早くミステリオ連絡くれないんだよなとか言ってるはずっす。あ、そう。なんでもね、言ったかもしれない。いや、何やりますか。はい、ということで、はい、ミステリオくんコラボ史上一番回った動画って、多分ライム読みの動画だと思うんですよね、はい、なんでそれに近しいクイズをたまたま僕が作っていたので、熱い、すごい、さすがに、たまたま、本当にたまたまあるんで、これをテリオに使って、え、これ全部マジ当てるっすよ。全問正解したらハワイ連れてってください。違うよ。ハワイ連れてって俺も一緒に行かないといけないの。そうっす。お前とハワイ行くの俺、はい、ちょっと荷が重いな。一緒に焼肉とかにしてよ。ハワイで一緒にブーヤトライブ行きましょう。やばいね。ヒッポパイキューなんすか。行ってみますか。はい。じゃあ全問正解したらなんかいいことあるかもね。それ俺次第だな。まあいいや、行きましょう。行ってみよう。で、今日なんですけども、はい、以前はライム読みのバース集からライム読みのクイズを作ったんですけども、はいはい、まあ、もうちょっとライム読みの動画がなかったんで、はい、それに近しいものを用意してきました、はい、タイトルとして「勝負を決めたラストバース集」っていうバース集があったんですよ。なんでこれをお二方は「勝負を決めたラストバース集」、勝負決めれるのか、まあ、ほぼライム読みだから。最後これだったら勝負決まるだろうっていうライムを考え出せばいいってことでしょ、はい、それを本当にこのラッパー2人も同じ言葉を言えるのか。あ、なるほどっすね。とこっす。なるほどっすね。ということで、まあやってみれば分かるんで、はい、分かりました。1問目からやってみましょう、はい、やりましょう。こちらです。俺が全問正解したらどうしてる。じゃあひふみやのパーカーを送ります。お前の腹は痛まねえじゃないかよ。いや、送料だけ俺持ちで、送料俺持ちで。よし、じゃあ頑張ろう。欲しいわ。決めましょう。いきます。1問目こちらです。決めましょう。カモン。ひふみコンテストじゃなくてうまいの見せたるわ。ワンツースリー、いちいちうるさいとき二の次、仏の顔は三度まで死の子と言わずに、俺が見せたる六でなしのぶるだしな。斜め上から目線、俺は8ビート乗りこなすってこと、圧倒的スキルで最後この二人こそ。これめっちゃ申し訳ないっすよ、しんべヱさん。これ、俺、決められてる側なんですよ。お前が食らってんの。やばいね。絶対覚えてるね。覚えてるんですよ。8まで行ってんのかな。斜め上から目線で、なんて言った。いや、もう一回行きますか。食らってる。6で出しのぶるしな。斜め上から目線、俺は8ビート乗りこなすってこと、圧倒的スキルで最後この二人こそ。俺も思い出した。せーので、いいですか。はい。せーの。苦渋を飲ませるみたいな。苦渋を飲むみたいな。この二人こそ苦渋を飲むんだよ。苦渋を飲むんですね。もうこれ苦渋が当たってるや、正解でしょ。まあ、そうですね。とりあえずじゃあ正解発表いきます。うん、ヒーフミコンテストじゃなくてうまいの見せたるわ。ワンツースリー、いちいちうるさいと二の次、仏の顔は三度まで死の子と言わずに、俺が見せたる六でなしのブルだ。知ってるんですよ、これ。耳よく使うんですよ、サイバーとかでも。俺は8ビートなんで、俺が別にそんなすごくないんですけど、客がアホなんで。上がってるもんね。苦渋を飲むんだよ、だったじゃん。客がアホとか言ってもんね、これ。いや、でもこんなん誰でもできるじゃないですか。 まず KW さん先にやってるじゃないですか、ね、なんでやっぱこれで湧いてるヘッズは IQ 低いんで、もっとディグった方がいいっす。食らった側から言わせると、もちろんコテンパンに負けたでしょ、これ。悔しかった。OKOK 分かった、ルールが分かったよ。はい、はい、行ってみましょう。じゃあ第2問目、はい、こちらです。お前が
チェホンさん対誰ですか？アイディー君だよ。二枚舌、お前より努力は、まあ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 分かったですね。俺も分かった。せーの、いきますよ。せーの、二倍舌。はい。これも絶対正解ですよ。じゃあ正解といきます。二、はい、問目の正解こちらです。はい、俺がヤバいのはヤバいの。腐ってんじゃないの君の大脳。観念しなそこの二枚舌。はい、当たりますよ。どんどん行こう。正解。どんどん行こう。まあだんだん難易度も上がってくるね。そんな余裕、問題うまいっすね。余裕だわ。ハワイかかってますからね、俺。では第3問目いきます。はい、3問目こちらです。シーズン8まくり10秒このライン飛び回る地球上さっき言ったぜ夢物語汗くせ男ばかりプレでこだわり持ってるからこそ土臭さダサいことしてまで売れようと思わないそれが俺らだろヒップホップ究極ヒップホップ16日本16の最後を聞くのね。やってきました客見ようと思ったけどやっぱパンツーバーパンクでも単純な話で終わらせることはないぜやっとちゃんとビートキープ乗りこなしながらダイヤからあの先張りアドレナリンはい。むずナイアガラーの滝張りアドレナリンなんかわかります。俺でも 70% ぐらいしか自信ないっす。俺もうこれ完全に当てる自信ある。あ、知ってるんすか？知ってる。あ、知ってるのせこいっすね知ってる。じゃあちょっと俺もちょっと行きます。行く、はい、行く。単独で行く。ナイアガラの滝バリアドレナリンがダイヤだと思います。でないよそれが答えです。わいわいわいほんまに分からへん。これこれあれですよ。ナイアガラの滝バリアドレナリンドバドバーですよ。じゃあ正解といきますか、はい、正解はこちらです。パンクでも単純な話で終わらせることはないぜやっとちゃんとビートキープ乗りこなしながらナイアガラの滝バリアドレナリンドバドバードバドバーです。正解はドバ当たんないよね。これ知らなきゃ絶対当たんないから俺知ってるだけだから脳幹すね。じゃあ脳幹知ってたらなんで全部知ってるよ。全部知ってて当ててるよ。せこくないっすかそれ。お前だって食らってんだろ未明に。もっとコアなあのエンターベスト8の煩悩ブリースアデックとか行かないっすか行かないっすか。さすがにきついなそれな。俺見てないないやまあまあまあよし行ってみよう。次行ってみよう。それでも俺一歩リードだからね。確かに。いや全問正解じゃなく勝ちでもってことなんですか。勝ちにはやっぱそれなりのハワイが無理やったんで、じゃあ今インドネシアぐらいですか。いやでは4問目、はい、4問目こちらです。ガゼンチドラゴンスレイヤーで龍騎の名前で踏んでません恐れだけドラゴンスレイヤー俺のライブが効果的ねんやなおいおい絶対的に俺の優勝間違いないこのまま俺ゴールまで突っ切るバンゴールまで突っ切るバンゴールまで突っ切るバン中村でもゴールまで突っ切るで踏んでないんじゃないですか。いや踏んでると思う。いつのバトルですか。ちなみに金沢大学の文化祭の時のバトルのやつです。どっから持ってきてんねん。ゴールまで突っ切る。でも今のがヒントだと思います。それが何のバトルだったかっていう。戦国の4人制とかそっち系やったらさバトル終わりだゴールまで突っ切るの突っ切るで踏んでるですね。ヒントとしてなんてもうスキルしかないじゃん。でヒントはだからその駒沢大学のバトルロイヤルだったっていう。未明電話していいですか。テレフォンテレフォンそんなこと言ったら俺だって未明に電話できるあのさゴールまで突っ切ると何で踏んだのもう一回聞きます。もう一回いいですか。もう一回聞きます。絶対的に俺の優勝間違いないこのまま俺ゴールまで突っ切るバンバン中村バンあーわかったわかったわかったバンでわかりました俺。バンでバンでわかりました俺。ワンオンワンじゃないよね。はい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 。あ俺わかったかもしれない。せーのでいきます。いやちょこちょこせーのこいつらは死んでいる。ワンショットワンキル。あ
ワンショットワンキルっぽい。でも駒澤大学関係ないんすよね。何言いました？こいつらはもう死んでいい。絶対それではない。え、北斗の拳みたいな。お前はもう死んでいる的な。ワンショットワンキル。あ、ワンショットスリーキル？こっちで書いていいですか、俺。4人制なんで。いいっすよ。ワンショットスリーキルで。で、いきますね。はい。正解こちらです。ずっと一生気持ちになっちゃう。絶対的に俺の優勝間違いない。このまま俺ゴールまで2キル。ワンショット2キル。2な2キル2な2キル。あ、そう、まあそうやな、そうやな。ワンショット2、3人でやってたんだ。ああ、そうなんですよ、これ3人でやってるんですよ。ワンショット2キルね。2キルや。だから2キルでって言ったじゃないですか。2キル、ワンショット2キル。この、うわ、悔しい。あ、そっか、ツッキル、なんでスリーキルにしたんやろ。3人制やったさ。よし、次行こう、次行こう。楽しい、スリー君、この。じゃあ、第5問目いきます。はい。いや、2018、全国18、俺は文字通り、1か8か行かせてもらうぜ。いや、俺はライブがおまこ、つまり18番、ヒップホップは文化遺産。いや、ガラバト、いや、お前しか切れない酒場と、カラバト、鬼仲間と、連れてこんだ宝も、マリ、今日は俺が勝つ。え、ダラララン、ダラララランの流れで組んでるの。はい。マリ、今日、俺が勝つ。俺が勝つ。イエーイ。ヒント。ヒント。カラバコ、仲間、と、宝も、このライムで踏むっすね。なんだっけな、全然思い出せない。バカ野郎しまた会おう。あー、いいっすね。バターコーン、カラーコーン、アナーコーン、パワーストーン、マラーソン、バナーモード。いやー、ありがとう。ありがとうもあるんだよね。ありがとう。ありがとう。俺が勝つ、またやろう。あー、それっぽい。アガラゴーにします。俺アガラゴー。アイガッタゴー。で、俺パワーストーンです。やめといた方がいいです。絶対やめといた方がいいです。違う、はい、違うか。じゃあまた会おう。では、はい、正解発表いきます。いや、ガラバト、いや、お前しか切れない酒場と、カラバト、鬼仲間と、連れてこんだ宝も、マリ、今日は俺が勝つ。また会おう。また会おう。あげましたね、当てましたね。これは覚えてなかったけど当てました。アガラゴー。アガラゴーは通じなかったっすね。よしよし、これで俺は2ポイントリードじゃない。そうですね。じゃあ6問目こちらです。どうせ叩き上げだ、ぶん曲がってなかったら真実にたどり着けねえやつの言葉なんて信じるな。神はいるんだ、どこにいるか教えてやる。ここにいるんだよ。俺たちは文化を作ってる。この文化を継承する責任がある。覚えてろ、これが本物の。愛するからか。愛する怪物、愛する、俺が怪物。怪物意外と言ったりするからおもろいじゃん。あ、勝負を決めたバース集で怪物じゃないと思いますけどね、俺。でっかい粒バターコーン。一回バターコーン離れましょう。一回バターコーン。でっかい粒が。覚えとけ、これが本物の。あ、これも俺わかった。怪物でいいですか。バイブス、バイブスか怪物の二択やな。俺バイブスだと思ってた。じゃあ俺怪物で行くっすよ、そこは対抗で。大仏もあるよ。大仏ではないっす。でもまあ最強の妖怪って言われてましたからね、ワニウドさんは。怪物。俺怪物で。じゃあ俺バイブス。では正解っていきます。はい。正解こちらです。俺たちは文化を作ってる。この文化を継承する責任がある。敵味方関係なく俺は愛する。覚えとろ、これが本物の怪物。もう終わりじゃん。ゲームセットじゃん。最後やるまでもねえじゃん。今のバースは西さんのバース集じゃなかったですか。違う違う。バイブスなんや。バイブスでしょ。これが本物の怪物じゃないでしょ。いや、そっちの方がおもろいんじゃないですか。悔しい。はい、行ってみましょう。じゃあもう最後の問題ですね。最後7ポイント制にしましょう。じゃあ最後第7問目。俺かなりな確率で当ててるからね。一回だって解説してんのはセコイっす。
せめて次俺が問題出させてくださいよ。いいよ、いいよ。俺がもういいよ、あの西宮サイファーのサイファー動画とか持ってくるんだ俺。いいよ、そういうのでライブやってもおもろいからね。俺ちょっと作ってくるっすわこれ。オッケー、絶対作ってきて。よし、じゃあ最後の問題、俺が取ったの罰ゲームってあれですか、今日夜行バスで帰ります。それ別に俺関係ないじゃん。じゃあどんな方法で帰っても、じゃあひふみやからプレゼントが届くと。そうです、ひふみやで。俺が負けたらどう？家泊めてください。いや国内どっかね、はい、どっか一泊国内いいですよ。じゃあ負ける気がしねえもんだって。見てるもん大抵。見てないやつお願いします、リー君。では最初問題いきます、こちらです。裏で俺にお前話しかけんな、振り下げパッて打ちるのは簡単じゃねえんだよ。おいお前、お前にしっかりと見せつけてやってんだ。俺たちは違う、どうすれば俺たちは報われる。知らねえが大方の予測を覆す。俺らのストーリーまだ先は暗い。なんか死んでもこのマイクだけは全然わかんない。先は暗い、先は暗い。じゃあもう一回聞かせて。俺らのストーリーまだ先は暗い。なんか死んでもこのマイクだけは先は暗い。カシアスクレイン、大丈夫、これでありますモハメドアリの名前だよ、カシアスクレイン。あ、そうなんすか。先は暗いでしょ、このマイクだけはカシアスクレイン。いらない、マジいらないっす。ほんまにいらないっす。先は暗い、これであってほしいなっていうのがあるっすね、俺の中で。え、それ言っていいっすか今。先は暗い、このマイクだけはカシアスクレイ。俺のカ完全にこのノリツッコミどうすか、関西人の。できますか、これ。できないね、できないできないよね。この技でした、これもはい決めました。はい、捉えました。じゃあせーの、このマイクだけは話はしない。ちょっとずれてないですか。話はしない。話はしない。話はすまい。話はすまい。なるほど。話すまいみたいな感じ。ああ、話はすまい。どこ止まろうかな。いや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 。これでマジでカシアスクレイやった時、多分日本で一番面白いと思う。では正解発表いきます、はい。正解こちらです。全然ちゃうかって2人とも。話したくない、話したくない、話はすまい。あ、これ両方ちゃうパターンあるよ。両方違うね。話したくないだったな。どうする、どうしますか、セッサンとかします。いや普通に俺の勝ちだよ、シンプルに。いやこれ取れ一番取れたがないんちゃうすかこれ。あったあった。いやいやいや、面白かったもん。やっぱこれ全然悔しいなぁ。ひふみやから相当量の洋服届くことになっちゃうけど大丈夫、ダディに何か言っとく。俺何渡しましょうか。ここでちゃんとテリオから届きましたっつって見せるからさ。そうっすよね、うん、テリオショッパーってならないように。いやでも、いやでもなんかこう、まあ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 、そう、先生俺は送っていいんですけど、もらって嬉しいんかなみたいな、この終わり方で。もういいって、大丈夫だってテリオ。悔しいな、しょうがないよ。まあ次来るとき連絡してもらったらまた作っとくんで。そうそうそう、じゃあ送ります。バカ送ります。春先に重宝するなみたいな。まあそうですね、アイテムロンティの方がいいっすね。そう、じゃああれだな、テリオから俺にもだけど、こう読者にもプレゼントかな、届けてもらってプレゼント企画にしましょう。俺自腹で買います。そりゃそうでしょう。自腹で、そりゃそうだよ、自腹で国士と MC 千春のデモ買います。それしんべさんに。じゃあ俺が車販でひふみやで服買ってしんべさん送ります。はい、じゃあそれもね、はい、いつも見てくれてるみんなにもプレゼントできるように。はい、じゃあ2点買います、新平さん用と視聴者用で。帽子も欲しい。じゃあ帽子と服2点買います。2点ずつ。いやー、これ買ってみようよ。いい、新品がいいもん。じゃあわかりました、はい、春先には、はい、用意しておきます。はい、これ本当に届くんでしょうか。まあ、俺嘘ついたことないですから。まあいいですけど。はい、ということでデリオ4本勝負、来るときは前もって言って。
こっちもさ、予定とかもあるし。そうっすよね。じゃあ次は3月21前後来ます。じゃあ用意しときましょうね。はい、はい、ということでまたテリオ遊びに来てください。確かです。いいっすよ。東村山に夕日が沈む、あなたを思い浮かべる、あなたはいつも僕らのこと励ましてくれる。